皆さんこんにちは。毎日お健やかにお過ごしでしょうか。さて、皆様方のご支援をいただきまして MCL 研究所は今年で10周年を迎えました。発足当時は何かと疑問を持ちながら尿療法を体験されていたことと思いますが、今日では治療法としての尿療法という考え方から一つの健康法として捉え、多くの方々が実行されるようになりました。医学的に立証され世の中に認知されるまでにはしばらく時間がかかるとは思いますが、近い将来多くの実践者研究者によって確立される健康法と確信しています。そこで MCL 研究所の会長を務め、自ら実践をしていらっしゃいます中尾会長に長年の活動と研究を通じてお話をいただきたいと思います。中尾良一会長は1912年明治45年奈良市でお生まれになりました。1933年現在の岩手医科大学を卒業後、山梨県立病院に内科医として勤務、そして10年後の1943年から軍医としてインパール作戦出征、復員後は中尾内科医院を開業、研究論文も多く発表されました。また日本医師会大議員、市会議員、県会議員を務めるほかに各種の公職を歴任、社会文化功労賞、世界平和賞などを受賞されました。1991年平成3年 MCL 研究所の設立に力を注ぎ、初代会長として尿療法の啓蒙のため国内がもとより海外にも出向いています。尿療法世界大会第1回目のインド、2回目のドイツで基調講演をこなすなど、現在もエネルギッシュに活躍されています。では中尾会長、よろしくお願いします。でははじめに中尾会長の医師歴と尿療法との出会いについて教えていただけますか。尿療法はね、私がね、幼稚園へ行ってる自分から幼稚園の先生から聞いておったんです。尿は汚いもんじゃないよと、どんな病気でも効くんだよという話を聞かされておったわけです。それは5歳ぐらいの時です。今からもう今現在90ですから、もう80何年前の話です。その自分に目に入ったことを覚えておったわけです。それがそもそも尿療法との出会いの始まりなんです。だけど実際にそれが効果があるかないかということを試したのは昭和12年ですね。医者になって3、4年経ってから、その自分には淋病という性病があったわけです。これ今のように抗生物質も何もない時代だから、1年経っても2年経っても治らないんです。だから寂しい病気というくらいの名前がついたわけだからそういうものに果たして効くかどうかやってみなきゃわからんから、それに試したのがそもそも始まりなんです。それが昭和12年です。その時にびっくりしたのは、もう1年もその前から読んでおって、病院へ入院して1ヶ月治療したけどもどうしても治らないという青年がね、毎晩尿をする時に痛くて困るから注射をしてくれと言って来るんですよ。それが決まった夜中に来るんです。夜中に毎日こんなことをして起こされたじゃとてもたまらんと思って、昔そういうことがあるということを頭の中にあったから、その青年に尿を飲んでみろと、そういうことをすればいいという話が昔からあるんだからやってみろと言ったところが、ドロドロになって尿をぐっと飲むんですよ。それはもうやっぱり背に腹変えられんから、痛いのを毎日我慢するのは偉いから飲むんですよ。そうすると驚いた頃には明くる日もキョロッと良くなってるんですよ。さしもの長い淋病がたった一杯の尿で良くなったと。これは驚くべきことなんですよ。そこであと1週間ばかり飲んでもいいかというから飲まして、その時に初めてその尿というものの効果を知ったわけです。それはもう医者になってから昭和8年に
医師免許をもらってから9、10、11、12、3、4年経ってからの話です。それから尿の効果というものが非常に我々の知っている範囲以上のものだということが分かったわけなんです。それがそもそもの出会いの始まりです。一般的に尿というものは不要で汚いものと思われがちなんですが、飲んでも大丈夫なんでしょうか。問題はそれなんです。尿は汚いということはですね、大小を一緒にしちゃって、大も汚いから小も汚いんだろうという、そういう教育をしてきたわけですよ。ところが尿というものは血液として体中を循環して、そして体の各臓器の病気の情報を持って、そして足りなくなったものを補って、そういう余ったものをもっと集めて腎臓へ来て、そこでこされて不要になった廃物だけを持って出てきたものが尿なんです。だから出るまでの瞬間、出るまではですね、体を循環してるんだから、これ汚いわけはないんですよ。体血液なんだから。ところが大の方はそうじゃなくて、一本の鉄管のようなもんで、食道を通って胃を通って小腸を通って大腸に至って出てくる一本の体の中を通ったパイプの中を通るだけなんです。だからこれは廃物で汚いということを言うてもいいけれども、同じ尿は廃物といっても血液としての廃物なんです。だから不要であるどころでない体中の病気の情報を全部持って出てきてるわけです。そうでしょ。体中の情報を持って出てきてるのは尿しかないんですよ。だから汚いわけはない。尿を飲むという健康法は中尾会長が初めて提案されたんですか。尿を飲むという習慣はですね、3000年も前からインドのヨガの行者がヨガの手法としてやっておるという事実があったわけです。3000年も前からずっと今日まで続いておるわけです。ところががんをはじめ肝炎にあるとか、あるいは腎臓炎であるとか心臓病、そういうような病気は何にもそれを治す薬なんじゃないんですよ。治す薬はね、一滴の血液も作れないんです。いいですか。生きた木の具合が悪くなった時の代わりに枯れ枝を持ってきたってくっつかないんですよ。やっぱり生きた木には生きた枝を持ってきて接ぎしなければくっつかんでしょ。それと同じことで人間の体をそんな無機物の薬品で治るはずがないんですよ。治るはずがないけどなぜほじゃ飲ましてるんだと。それは例えばがんになってお腹が痛い、胃潰瘍でお腹が痛い、腎臓で小便が出ない、そういうようなものを小便を出すようにしたり、それから具合悪くなったために起きる症状ですね。頭が痛いとか胃が痛いとか肩が張るとかというそういう症状を抑えるために薬をやるだけで、だからといって病気は治らないんです。病気のもとはただ症状が抑えられるだけ。ちょうど雨が降るときに傘さすようなもんです。雨が降ってきたから傘さしたからといってね、その傘が薬なんですよ。雨が症状なんですよ、体に。だから傘さしていればとりあえず濡れる症状だけは抑えられるけれども、雨は止まないんですよ。わかりますか。だけどほっとけば自然に雨は止むわけです。それがほっとけば薬を飲んでる間に病気が良くなっていけば、自然治癒力で治っていけば、お医者さんにもらった薬で良くなったと勘違いをしてるだけなんですよ。実際の病気は薬で治ったんでなくて自然治癒力で治ったんです。自然に治る力で。一番よくわかる例を言うとね、例えば皆さんが怪我をしたと、台所で包丁で手を切ったと、縛っておいたらくっつきますよ。糊でくっつけたってくっつきませんよ。やっぱり縛っておくというのは薬と同じ、治りやすくするだけで、そのために病気が治ったと。だからお医者さん行って縫ってもらったから
病気が治ったと思ったら、それはくっつきやすくしてもらっただけであって、くっついたのは自然の力なんです。そのことが分かれば尿療法が理解できると。そうでない限りはお医者さんに治してもらったと勘違いをしているだけのことなんです。だから尿療法というものは教えてやってもありがたくないと。ところがこれを超える治療法はございませんということを、私がビルマは地獄という戦場で4年間にわたって実験してるわけだ。そんな実験した医者がいる方いませんよ。私は90になるんだから、90になって現役で言うとるという医者はいませんよ。私の同級生のものはもう90歳になってるのは生きてません。みんな寝てますよ。尿療法をやることによってそういう自然治癒力が増強されると。これがそのメカニズムなんです。ね。で尿療法の場合は病原がどこにあるということをここで判定して、喉で判定して、それが大脳へ行って、大脳から体全体へその指令が行き渡って、それに対抗する物質を体中で作るわけですよ。お医者さんに薬をもらって飲むのとは全然わけが違うわけです。私が90歳でね、なんでフランスやドイツへ行って講演会やったり、ここへ来て2時間でも3時間でも喋れるかというのは、毎日チョコ一杯の尿を飲んでるだけなんですよ。チョコ一杯の尿を飲むか飲まんかというだけの違いなんです。まあそういうことがね分かってくれば尿療法のありがたみも分かるけれども、それが一般に分かるようになるにはまだ30年ぐらいかかると思う。全然心配いりませんと、こういうことなんです。具体的には尿をどのようにして飲めばいいんでしょうか。それはね、尿を飲むということは水を飲むと同じことなんです。同じことで特別の方法はないんだけれども、くくんでごっくんと飲むとね、必ず上へ上がります。上へ上がって、その今の B スポットという喉の部分にいっぺん行って、それからこの食道の方へ下がってきますから、まあ普通に飲めばいいわけ。ただ飲む代わりにね、天井を向いてガラガラうがいをして捨ててもいいんです。胃の中へ入れる必要ないんだから。ということになればガラガラうがいをして捨てればいいんだけれども、そういう細かい説明をいちいち一般の人は尿は汚いもんだ、薬は飲むものだという考えてる人にね、そんな難しいことを言う必要ないから、まあ普通通り飲めと言うとるけれども、まあ今言ったように喉に当てることが目的だということを頭に入れて、口の中でよくうがいをして捨ててもらっても結構です。飲むとしてもチョコ一杯でもいいんですと。コップ半分でもいいんですと。別に朝昼晩いつでなきゃ何時でなきゃならないということもない。病院へ行ってれば病院で寝てる間に飲んでもいいんだけど、相手のね、健康は自分で作るもんだという考え方で、転ばぬ先の杖、そういう考えを徹底させる必要があると。ところがね、人間というものは贅沢で、達者である間は達者のありがたみを感じない。毎日空気で息しておったって、これ10分間空気が絶えれば死んでしまうんだけれど、やっぱり空気のありがたみを感じてないです。やっぱり太陽のありがたみも感じてない。水も感じてない。そういうような人間が生きていくために必要なものは全部無料で供給されてるわけ。まして病気になった時には、なんで金持ちと金のない人間がそう区別されるのかと。それが間違っておると。やっぱり全部無料の尿だけで効果が出ますよということなんです。だからそのつもりで皆さんが平生から実行しておれば、私のようなもんで、転んでね、手を怪我した、骨折した。だけどくっつくのは自然の力なんです。くっつくやすくするのは外科でやることだけど、あとくっつくのは自然の力なんです。だからそういうことでもね、ずっとその尿療法やってない人よりは20日間も早くね
治っとるんです。だけどそういうのは実際に経験したもんでなきゃわからんことです。まあそういう意味でね、まあすぐに効果は感じられないかもしれんけども、実際にされている方々の反応はいかがですか？これはね、とにかく雑誌社が88年、1988年から今日まで10年以上にわたって毎月その記事を書いてますけれども、それで病気が良くなってありがたいという人の文章だけでね、3500例ぐらいもう来てます。出てます。今まで発行された。一つ一つについてね、どうだなんていうこと、これは全ての病気に効果があるんだから。いかがでしたでしょうか？医者であり、自ら体験しながら尿のメカニズムを追求し続ける中尾会長。体験談を交えた貴重なお話、どうもありがとうございました。皆様にとって今後の参考になればと思っております。